回は、え、のつく動物、エリマキトカゲを紹介していきたいと思います。エリマキトカゲ、爬虫綱、有鱗目、アガマ科、エリマキトカゲ属に分類されるトカゲでオーストラリア北部、パプアニューギニアに生息しています。全長は約60から90センチメートルと大きそうに聞こえますが、尻尾が全長の3分の2占めていて、片手で掴めるくらいの大きさです。体重は約 500g、首の横に襟があることでエリマキトカゲと呼ばれています。この襟なんですが、何のためにあるかというと主に威嚇と体温調節に使用します。森林に生息し、基本的には木の上で生活しますが、餌である虫を探して地上に降りることがあり、地上では後ろ足だけで直立し走行します。そして危険を感じると襟を広げ威嚇します。敵に襲われた時、自分を大きく見せることで相手をひるませてその隙に逃げます。そして、命がけで後ろ足だけで立って逃げ回ります。その時多くのエリマキトカゲは広げた襟の重心を支えきれずに首の骨を折って命を落としてしまいます。意味ないですね。頑張って威嚇して走って、逃げ切れたと思ったら首の骨が折れて死んでしまう。とても、悲しいですね。短いですが以上